はい、皆様おはこんこん、どうもソウスケです。プロ野球スピーツ2015高山俊サムライ道パート15かな、やっていきたいと思います。15だよ、16かな、まあどっちでもいいや、やっていきましょう。今回はね、広島3連戦となっております。ここ3連戦となってます。まあ、あとドラゴンズ戦を残すだけといった感じになりました。今のチーム順位が3位ということで、結構 DeNA との差が、詰まってきて、ちょっと厳しくなってきましたね。まあ、残り試合もまだまだ、30試合弱あるので、なかなか厳しいところではありますが、まあ、一戦一戦戦っていきたいかなと思います。ということでやっていきましょう。今のヒット数218本だって、19本だったっけ。まあ、なかなかヒット数も伸ばせるんじゃないかなと思います。何、流し打ち挑戦する。1本ならいけるんじゃないかな。よし、頑張っていきましょう。あんまり意識せずね、オーダーはこんな感じでやっていきましょう。これ撮ってるのは4月の24日、パート12から、連続してため撮りさせてもらってます。まあ、結構同じような話、新井さんの2000本安打の話とかもさせてもらってるんですけども、まあ、広島がね、好調の原因っていうのは、新井さんもしっかり、エルドレッドしっかり、丸、菊丸コンビもしっかりということで、まあ、ここにもしルナとかが戻ってきたら、広島打線どうなるんだろうねっていう。ね。本当に千葉の田中康介だったかな。もう、ね、機能してますし、鈴木誠也もしっかり活躍してますし、今後の広島打線、で、ピッチャー陣もまあ、それなりにしっかりしてる。そう考えてくると広島も怖いね。まあこう、まあまだまだね、順位がどうのこうのという時期では全然ないんですけども、まあ結構強弱分かれてきたのかなといった感じはありますよね。まあ今のところ4強2弱といった感じ。ベイスターズ、ヤクルトが若干こうあまり調子良くなく、残り4つが結構四つどもえみたいな感じにはなつつあるのかなといった感じはありますよね。うまい。よし。これでシーズン最多安打記録を更新しました。まあもうね、すでに更新はしてるんですけどもね、何本伸ばせるのか。おそらくタクが打った本数が一番多いと思うんですけど、もしね、見ていただけて覚えてる方がいらっしゃったら教えていただきたいなと思うんですけど、多分240もいかなかったんじゃないかなと思います。多分ね、そんな詳しく覚えてないんですけど、結構何年前、あれ何年前とかいうレベルじゃないか、半年ぐらい前になるのかな。かなり前な気しますけど、まだ半年なのかっていった感じはありますが、まあそれ以来のほぼほぼホームランを狙わず、ほぼてか全部ホームランを狙わず、人だけにこう突出したバッティングをしてきたのが今回の企画でした。まあ何でもほぼほぼスピリッツで、やらせていただいて、今もスピリッツなんじゃないかな、違うかな、スピリッツだね、96のスピリッツと、シーズンのそうだね、3分の2から4分の3ぐらいはスピリッツでやらせてもらってるんじゃないかなと。もったいな、バントヒットで流し打ちも覚えさせてもらってよかった。これだいぶ変わるんじゃないかな。でも守る位置とかも変えられるとちょっとめんどくさい気もしますが、どうなんでしょう。試合を制したのは広島東洋カープです。よし、小宮山さん、まあね、広島の好調の原因がこう金本監督も前言ってたみたいなんですけど、エルドレ広島のこうなんていうのかな、広島がこうセリーグのチーム順位に、順位予想、まああれだね、まあセリーグがどうのこうのなるっていうのは広島の順位によって変わるみたいなことを金本監督は思ってたらしくて、その金本監督のそのバッターのキーマンはエルドレッド、まあ、チームの今は5番ですけど、ほぼほぼ4番を打って試合を一気に決めれる。それも打った後の与えるダメージだよね、がやっぱりエルドレッド大きいなと思いますね。ほぼほぼ打った瞬間でホームランっていうのが分かるようなごっつい当たり打ちますからね。なんていうのかな、その構えてる時にはそこまで雰囲気は出てないんですけど、打ちに行こうとした時のなんか殺気というかね、ものすごいものありますよね。で、打った瞬間はもういったーって感じになるもんね。振りがいいというか、まあ、バットがプラスチックバットのように振られていくからね、本当に、まあ、あれは投げてるピッチャーも怖いだろうなと思いますけど、
ね、で今年はエルドレッドが調子を上げて広島も好調ということで、まあ読みが当たってるっていった雰囲気になりましたけど、流し打ちは本当に覚えてる、いいね。初球ボール、まあ、あとは黒田選手の活躍だよね、本当に調子がいい、ずっと調子いいよね、打たれることもなく、41歳40歳がこうやって活躍してるのを見ると本当にすごいなと思いますよね。僕の一回り半ぐらい上になるのかな。追っつけて打ちました。よし、エドレッドまた守備もまあなかなかいいもんね、そつなくこなすというか、結構こうジャンピングキャッチしたりとか下手くそじゃないもんね、全然マートンとかよりも上手いような気がします。まあ器用っていうのかな、体が大きい割にすごいな。あとナバールがセカンドっていうことは僕知らなくて、いやあの結構ガタイいいからね、ファーストとか外野かなと思ってたんですけど、セカンドで結構軽快な守備、まあ、おそらくねクルーズを取った後に取ろうとしたんでしょうけど、本当に当たりだよね。バッティングもこうなんか軸しっかりしてるような感じですしね、まあ、クルーズもそういう感じのバッティングでしたけど、ね、どっちかといえばあのデスパイネに近いような、まあ、デスパイネよりももっとこう重心が固定されてるというか、独特の打ち方ですけども、こう率が残せそうな、ビシエド、ナバーロ、デスパイネ、まあ、ルナ、クルーズ、まあ、今いる外国人の人っていうのはね、本当にこう軸しっかりしてこう成績残せそうな選手多いですよね。なんか昔はね、あのそれこそ今のゴメスとかがちょうどこう当てはまるのかな、フォークボール、スライダー、横に逃げるスライダーを振らないでストライクゾーンだけ振れればなんか調子がいいみたいな、そういうことよく言われてたじゃないですか。落ちる、落ちた、ね、よく外国人は低めのボールを振らなければ対応できてくるみたいな、今の外国人はちょっと違うもんね。あのマートンにもそう、ルナもそう、エルドレッド、エルドレッドもどっちかというとね、あのゴメスに近いんじゃないかなと思いますけど、ね、クルーズ、ルナ、マートン、あとピシエド選手とかもそういう位置になるのかな。で昔はバレンティン、ブランコ、その辺はこう下の変化球、横に逃げていくスライダー系統に手が出なければ調子がいいみたいな雰囲気ということをよく言われてましたけども、ルナ、クルーズ、でピシエド選手とかまず振らないからね、フル振らないとか言う前にまず振らないし、抑えるのなかなか難しいんじゃないかなと。鉄板みたいなものがないよね。こう変化球、緩いボールでカウントを整え、まあ、もしくはストレートを見せ球に変化球でカウントを取って、最後落ちる球、横に流れるスライダーで取れればまあなんとかなるっていう雰囲気ありましたけども、今の外国人は右打ちしっかりしてきますしね、横に逃げてきても合わせていってしっかりこう対応していくみたいな感じのバッティングも普通にできますし、なんかこう野球自体が進化してるなぁと、ね、昔は本当にそういう外国人、まあ、一発当たれば恐ろしいけども、まあ、抑え方は鉄板あるよみたいな感じはありましたけども、今はこう変わってきてるなぁっていうのをプロ野球何年か見ててね、10年ぐらいかな、ちょうど10年ぐらい、もうちょっとかな、11、2年見てきて感じますね。いつぐらいだろうね、それこそローズ、カブレラとか猛威を振れてた時は外国人ってそういう感じあったよね。まあ、最近もそうなのかな、バレンティン、ブランコが猛威を振るってた時も外国人の打ち取り方っていうのはそういう感じが一般的。今はなんかそういうのないもんね、本当に。まああの、ね、メジャーと、日本のプロ野球の配球は全く違うってことを、誰だったかな、誰かがコメントを残してたんですけど、ほぼほぼメジャーは、あのストレートが決め球になってくるらしいですね。あのまあね、日本人はスライダーとか、まあ、もちろんストレートでね、見逃し三振、空振り三振を取るピッチャーももちろんいますけども、まあそのね、野球やってる感覚としてやっぱりこう決め球はフォークボールとかスライダー、そうだな、カーブ、カーブとかはどっちかといえば簡単カウントを整えるのかな、スライダー、フォークあたりがこう鉄板になってくるんじゃないかなと思います。ストレートはね、初球、2球目、まあ、あとは見せ球として変化球で誘うためのこう高めの見逃しとか、まあ、内側にこう見せとくような球っていうのがこうどっちかといえばカウント球がストレート使われると思うんですけど、メジャーはもう完全に決め球としてね、
ダルビッシュとかがね三振多く取るのもほぼほぼストレート、もちろんね変化球で倒すこともあるんでしょうけども、こう強打者対ストレートっていうのがやっぱりメジャーのね、楽しみというか楽しさ、その魅力の一つがやっぱり大豪速球と強打者との掛け合い、まあそのね力と力の勝負、まあアメリカらしいといえばアメリカらしいんですけど、かわすというよりかはこう真っ向勝負で、まあ日本人もねもちろんそういうピッチャーたくさんいらっしゃいますしね、イエス対4番みたいなこともよく行われてるとは思うんですけども、まあね二段階モーションがなくなったりとかね、やっぱりピッチャーもこう、かわすようなピッチングの方が増えてくると思いますし、まあその中でバッターの技術が上がってきていろいろこうねこうバッティングが変わってきてるとも言われますけども、まあメジャーにはメジャーの面白さ、日本の野球には日本の野球の面白さがあるんじゃないかなと思いますね。でもやっぱりね、二段階モーションとかもありでね、強打者対エースみたいなものが見たいよね。二段階モーションがなくなってこうスマートにはなったけどね、あのプロ野球、日本のプロ野球自体がスマートにはなったんじゃないかなとは思いますが、なんかそういうところじゃなくてね、時間がどうのこうの延長もなね、今はやっと12回に戻りましたけど、3時間何分4時間ぐらいだったかな、なんかそれぐらいで終わらせないみたいな、そういうのとなんかそういうのじゃないよね。やっぱりスポーツっていうのは、まあ、段階モーションを戻した方が面白いんじゃないかなと、まあ、キャッチャーのブロックとかもね何とも言えませんが、まあ怪我とかを考えるとありなのかもなとも思いますけど、まあ一応一旦なんじゃないかなと思います。ということでね、今回はこれぐらいで終わりたいと思います。次回はこのドラゴンズ3連戦やって公式戦終わりたいかなと思うんですけども、もしねこの辺まで、3位争いがもつれたら取っていきたいかなとおります。ということでね、ご視聴ありがとうございました。8月までに222本ゾロ目、スロットだったら最高だね、パチンコかな、まああんまりしないんでよくわかんないですが、ということで、ご視聴ありがとうございました。また次回見ていただけたらと思います。それではね、ソウスケでした。さようなら。